ところで人々の悩みの種だった住宅、空へ向かって伸びる都民の住宅は年々増えていながらまだまだ不足しています。家は戦争の犠牲によって最も多く失われました。バラック住まいや屋根のあるところならばどんなところでも耐え忍んだわびしい思いは都民の誰もが味わったところです。今東京の住宅数は戦前の145万戸をはるかに上回っていますが、人口の驚異的な膨張と所帯の細分化などによって住宅不足は需要になかなか追いつけません。都営住宅申し込みの会場には今日も我が家への夢を追い求める人々の真剣な表情が見られます。都民の需要に応えて急ピッチで進められる都営住宅の建設。家でさえあれば何でもよかった時代はもう去りました。一所帯一住宅の都民の夢を一日も早く実現するとともに住宅規模を引き上げることにも力が注がれています。そのためには住宅問題の元となっている土地問題の対策も急がなければならないのです。